ドクター丸山のちょっといい話。今日はドクター瀬尾のちょっといい話です。アドバンスクリニック福山院長の瀬尾義嗣さんからお話を伺っていきます。おはようございます。おはようございます。さて瀬尾先生、はい、今日はどんなお話でしょうか。今日はいろいろお話ししたいこともあるんですが、はい、時期的にコロナ関係のお話をできたらなと思います、はいはい、それでそのコロナに関してはいろんなワクチンとかあと薬だとラギブリオとか、はい、新薬出てますけども、はい、賛否両論ある薬があって、はい、イベルメクチン、あ、名前よく聞きますよね、はい、それに関してのお話なんですけどね、はい、イベルメクチンは、聞いたことはありますかね、はい、あります。で、最近、イングランドジャーナル・オブ・メディスンで、大規模な結果であまり効果がないという結果が出たんですが、そうなんですか、はい、ただ、今まで出た論文は全てほぼ 100% 効果が出ているので、そういう論文も出ましたっていうこともありますけども、はい、世界的に見ると例えば、ちょっと資料を持ってきたものなんですが、はい、インドとか、ちょっとグラフがあまりちゃんと書かれてないんですが、インドによっては、イベルメクチンを、家庭に配っている州と、はい、それは、州によっては配らないようにする州があるんですが、はい、配った州はもうどんどんコロナが減るんですよね。で、アルゼンチンとかペルーとかでも、はい、あとアフリカもですね、配布している国はどんどん減るという現象がなぜ起こっているので、はい、いわゆるリアルワールドでのデータでは効果が出ていますと。このもともとこのイベルメクチンというワクチンなんですけれども、どんな人たちが使ってたものなんですか。イベルメクチンというのはワクチンっぽい名前ですが、はい、ワクチンではなくて、お薬ですね、うん、飲み薬、はい、で、それは日本の大村聡博士っていう先生ですね、薬理学の先生が発見してるんですけど、はい、その発見したのも、静岡県の川名ホテルゴルフコースというところの土壌から見つけた細菌から抽出したものなんですね、そうな、日本初なんですね。日本初で、はい、大村先生はもともとのあれですね、マクロライド系の抗生剤っていうのを、専門としてたんですね、うん、でイベルメクチンもマクロライド系の抗生剤なので、一般的に副作用がなくて、使いやすい薬として、はい、普通の医者も使いやすいという印象を持っている薬なんですね。どういう症状の時に使われてた薬なんですか。もともと、ですね、よく言われるのは河川盲目症っていうですね、寄生虫から来る失明する薬があるんですけど、アフリカとかでよくあるらしいんですね。で日本では海鮮とかですね、はい、に対して使うので、いわゆる寄生虫に対する薬なんですが、はい、抗ウイルス薬の効果も持ってますので、結構いろんな作用があるんですね。だから虫も殺すし、はい、ウイルスも殺すし、あと免疫を調整する作用もあったりして、結構そのマルチファンクションドラッグっていうんですけど、で私もフェイスブックでこの名前を初めて見たんですけれども、なかなかでも今は手に入らないと、手に入らないんですが、はい、個人輸入で扱えるの でクリニックでは、うちではアドバンスクリニックでも処方は可能になってますので、そうなんですね、そういう方は処方はできます。でこれは普通にワクチンではなくて普通に、飲むお薬なんですか。そうなんです、飲む薬なの でウイルスの治療っていうのは結構その早期の治療が必要なんですよね、はい、で例えば最近よく言われている帯状疱疹とかありますけど、はい、繰り返す人がいるんですけど、そういう人はもうお薬を持っといて、ちょっとおかしいなと思ったらもうその瞬間から飲み始めるっていうやり方もあるぐらいなので、コロナに関してもちょっと喉がイガイガするなとか、そういうことに時に対する治療としてイベルメクチンは安全で
あのやった方がいいなと思いますね。そうなんですね、はい、だからコロナじゃなくてもその喉がおかしいな、ひょっとしたら普通の風邪かもわからないけれども飲むとその症状が抑えられるかもわからない、かもわからない、うん、結局その間違っていても副作用はほとんど換気の障害ぐらいなので、まああんまり気にするような長期的な副作用はありませんので、うん、あの基本的に飲んでちょっと間違って飲んでも大失敗にはならないです。で今このイベルメクチンなんですけれども、実際に、アルゼンチンであるとかペルーであるとか、アフリカであるとか、そこではこう使った方には効果が出ているという、効果出ているという、まあ、統計的なデータは出てますね。今の体でも収集できます、ね、そうなんですね。イベルメクチン、もし気になる方がいらっしゃいましたら、アドバンスクリニック福山、こちらの方で今ちゃんと取り扱っているということなんですね。そうですね、はい、今日はイベルメクチンについてお話を伺いました。ドクター瀬尾のちょっといい話、アドバンスクリニック福山瀬尾義嗣さんからお話を伺いました。